こんにちは、金黒です。今回は MacBook Air 2014年モデルをなぜ買ったのかというお話です。前回の動画では MacBook Air の開封動画と、なんで MacBook Air の2014年モデルを買ったのかまでやろうと思ったんですけど、あまりの嬉しさのあまり開封動画がこう長くなっちゃって、これ長いなと思って2回に分けさせてもらいました。今回は MacBook Air の2014年を買った理由についてお話します。私はパソコンはずっとこう長い間 Windows を使ってきました。今回なんで初めて Mac のパソコンを買ってみたのかということと、近々発売されるであろう MacBook Air 2015年、しかもレティーナモデルで画面が綺麗になるのに、あえて今2014年モデルを買ったのかということについてお話します。私はマクドナルドやスターバックスなんかでよくパソコンしていること多いんですね。まあ、Wi-Fi の環境は快適だったりするからなんですけど、そこで現在はソニーのバイオの 13.3 インチのモデルを使っていました。これ結構大きくて、こう厚みもあって重量もあるんで、前からちょっと小さくて軽いパソコン欲しいなと思ってて、そこでこの11インチの MacBook Air にしたんですけど、重ねてみるとやっぱり13インチと11インチでは大きさ結構違います。しかもこのバイオと MacBook Air のこう見ると厚み全然違いますよね。ご存知の方も多いと思うんですけど、この MacBook Air よりバイオの新しいバイオプロ11インチモデルの方が実際は重量は軽いらしいんですね。でも今回は MacBook Air の方を私は買っちゃいました。これ結構迷ったんですね。 Mac のパソコンにした理由は、一つはバイオがソニー製じゃなくなったっていうことが、まあ、これ結構私の中では大きな要因でした。あと私はこの iPad のヘビーユーザーなんですね。長い時間一日この iPad を使っています。 iPad はこの仕事のプレゼンに使うのには本当に最適なこの画面の大きさで、こちらの方は私が設計した住まいの一例なんですけど、こういうものを見てもらったり、すごい便利なツールですね。写真以外にもこうプレゼンするのにすごい最適だったり、まあ、ネットのブラウジングとか YouTube 見たりするのもすごい快適なツールなんですね。こんなブログの更新やちょっとしたプレゼンもこの iPad で作ってしまうこと多いんですけど、ただこの iPad だけで文章入力するのは結構面倒なところがあります。それは今のところこの iPad ではマウスが使えないからなんですね。まあこのソフトウェアのキーボードでもそこそこ入力できるんですけど、やっぱしマウスがないとこのカット&ペーストがすごいやりづらい。 iPhone とかこの iPad の iOS 端末使ってる方ならちょっと分かっていただけるんじゃないかと思うんですが、カット&ペーストをやろうと思ったら、こう範囲を設定するときに結構マウスがないとイライラするんですね。うまい具合にいいポイントがこう選択できなかったりします。 iPad でコピー&ペーストをやるときはすごいストレスになります。今回買ったこの MacBook Air だと、この iPad の画面を一回り大きくした感じで、キーボードがついてるし、このトラックパッド、そしてマウスも使えるっていうのがすごい魅力的に感じていました。あとこちらの方が会社で支給されている iPhone 5S、 それとこの iPad Air の連携がすごいいいんですね。まあこっちで写真撮ってこっちで見るとか、あとアドレス帳のリンクなんかすごい便利で重宝しています。それと同じようにこのMacBook Air と iPad、 この Apple 製品でデータがリンクできたらすごい便利なんじゃないかなというふうに思っています。まあ、iCloud を使ったり AirDrop ですか、こちらの機能を使えばすごい快適になるんじゃないかと思っています。
あと Mac のパソコン使ってみたい理由の一つとしては、Final Cut Pro という動画を編集するソフトを使ってみたいんですね。これ多くの YouTuber が使ってるんで、きっと使いやすい動画編集ソフトじゃないかなというふうに思っています。あと Mac を買った理由の最後なんですけど、仕事の環境の中ではやっぱり Windows の方が多いですよね。まあ私の職場でもパソコンは Windows です。Excel とか Word とか PowerPoint を使うっていうことあると思います。しかしこの Mac の方はブートキャンプという方法を使って Windows を走らせることもできます。つまり Mac の OS と Windows の OS 両方入れることができるんですね。それも便利なポイントだと思います。ここからは近々発売が予定されている MacBook Air の2015年モデル、しかもレティーナモデルで画面が綺麗になったモデルじゃなくて、なぜこの2014年モデルを買ったかということについてお話します。2015年の MacBook Air はこの11インチの画面がなくなるそうで、12インチになるそうです。この画面が一回り大きくなるそうですね。だからパソコンも大きくなるのかなと思って、まあ、この11インチモデルがいいんじゃないかと思ってたんですけど、最近見てびっくりしました。新しい12インチ買っても、この液晶の枠の周りが小さくなるだけで、あんまり大きさは変わらないというふうに言われています。だったら12インチモデルでも良かったんじゃないかなというふうに最近ちょっと思っています。それから2015年は、この画面がレティーナディスプレイになるんで、綺麗な絵になるそうなんですけど、正直私レティーナモデルちょっと苦手なんですね。私の持ってる iPad はレティーナモデルで、確かに画面は綺麗なんですけど、ちょっと目が疲れるんですね。長時間使ってると目が疲れたりします。それもあってこの MacBook Air の2014年モデルのレティーナじゃないモデルだったら長時間作業できるんじゃないかなというふうに思ったんですね。それから2015年モデルのリークされている写真見ると、この USB とかこういう拡張するとこがちょっと少なかったんですね。それも気になっています。まあ実際発表された商品は違っちゃうかもしれないんで、これは正確なことじゃないんですけど、なんか USB の 3.0 が1個だけあるっていうような形でどうなのかなというふうに思ったのが気になるポイントでした。それでも実は私の買った MacBook Air 2014年の11インチモデルはここに SD スロットがないんですね。直接 SD カードさせないというのが残念です。これが同じ2014年の MacBook Air のモデルでも、一回り大きな13インチのモデルはここに SD スロットがあって SD カードさすことができるんですね。これ11インチモデル買ってちょっと残念なところです。あと2015年の MacBook Air で気になるのは、ちょっと値段が高くなるんじゃないかなというふうに思っています。まあ一つはアベノミクスで円安方向になってますよね。だから海外から買うものって高くなるんじゃないかなというふうに思っています。まあそもそもこのレティーナディスプレイになって価格高くなるんじゃないかなというふうには思いますよね。今回買った Mac のパソコン、私の性格だったら使いやすかったらもう一台買っちゃうんじゃないかなと思います。一つは自宅でしっかり使うパソコンと、あと外で持ち出して使うパソコン、この2台欲しくなっちゃうんじゃないかなと思います。その時に MacBook Air じゃなくて多分 MacBook Pro の方が欲しくなっちゃうんじゃないかなというふうに思っています。その時は多分この今回買った MacBook Air がモバイル用に使うんじゃないかなというふうに思っています。今回は Mac のパソコンを買った理由と、この近々出る2015年モデルじゃなくて14年モデルの MacBook Air を買っちゃったというこの理由についてお話しました。次回はいよいよ使い勝手についてお話していきますので、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは。